わっさー。はい、どうも、琵琶湖バス釣りガイドニックネームなすびです。よろしくお願いいたします。12月の2日の週明けですね、月曜日、なすびガイドやっていきましたのでお話ししていきたいと思います。昨日ビアマスで、出船してたんですけど、12月に入っての初めての、バス釣りということで、いつの間にか12月になって、もう今年も1ヶ月切ってるというわけなんですけど、まだ水中は秋ですね。例年よりかはちょっと冷え込んでたのかなと、ちょっと最近までの雰囲気を見てて思ったんですけど、まだ、例年季節通り進んできたんじゃないかなと思います。12月って、暦の上ではちょっと冬ってイメージなんですけど、水中の中は意外と秋で、意外とバスも釣れたりもするんですけど、で今日は吉村さんと中澤さんに遊びに来ていただきました。いつもありがとうございます。今日天気すごい良くて、ここ最近では結構ね、風も強くてなかなか快適に釣りができなかったんですけど、で昨日のビアマスの釣りでもね、結構なんやかんや荒れてて、で今日が久しぶりに風がなく、思いっきりバスボートを使って走り回れた日なんじゃないかなというふうには思いまして、でやっぱりね、場所も制限されなかったので数はよく釣れました。で、朝一、中澤さんが、年に1回のバス釣りで、前回の12月頭にナスビガイド来て以来バス釣りをやってないということなので、とりあえずバスを釣っていただきたくて、こういうこれですね、スメルトヘッドのスイムジグを今日はメインでサーチしていきました。スメルトヘッド、西根ルアワークスから出ているスメルトヘッドの7分の3オンスに、スタッカーの 3.5 インチとか、バラップスイマーの 3.3 インチだったりとか、イージーシャイナーの4インチだったりとか、こういうちっちゃめの、シャトテルワンも使ってるんですけど、僕は今日ロッド、僕のタックルはサイドワインダーの、バレットショットという7フィートのヘビーのロッド、一般的に MH ぐらいの竿でいいんですけど、に X レッドの16ポンド、フロロカーボンの16ポンドを使ってます。でリールはハイギアなんですけど、今日結構ね、吉村さんと中澤さんと煮詰めていって、やっぱノーマルギア、ローギアで圧倒的超過の差が出るなとちょっと思ったので、ちょっとローギアのタックルもちょっと組んでみました。すごい絡まってる、絡まってるな。ということで、今日結論、数も釣れて、でかいのもね釣れた、今よく釣れたんですけど、メインとなったのがスメルトヘッドの先ほどご説明した、スイムジグなんですけど、今日は吉村さんが、僕は普段サイドワインダーのバレットショットという今障害者竿を使ってるんですけど、吉村さん今日55センチの 3.8 キロを頭に、40分もポロポロと釣れた、釣り馬吉村さんは、ロッドはデプスのゲインエレメントのカバーゲームエレメントという68の MH の、MH クラスの竿だったら何でも使いやすい竿なんですけど、それでやってました。でもう一本、先ほどもお話しした通り、吉村さんが今日ノーマルギアでよく魚を釣ってたんですけど、スイムジグの釣りって結構リールのギア比って結構大事なんですけど、圧倒的に、僕はそんな投げてないとはいえ、中澤さんがハイギアで釣りをされてて、でノーマルギアの吉村さんに結構ねバイトの数が違って出てたので、僕も急遽ローギアのタックルも組んでみました。で僕が、中澤さんにも使っていただいてたんですけど、僕の今のまだもう一つのスイムジグのタックルとするならば、スメルトヘッドのタックルもう一つ組むのであれば、ゲインエレメントのフリッピングエレメントっていう、これ71の MH なんですけど、これスイムジグにもすごい良くて、フリーリグでも使ってたんですけど、これに軽かったとか、ちょっとこういうローギア系のリールを使って、X レッドの16ポンドを巻くっていう、こういうちょっとね、ローギアの巻物のタックルも組んでみたので、明日ちょっと試していきたいなというふうには思ってます。でこれで結構ね、数も、サイズもねたくさん釣れたんですけど、あとは坂本シャット4インチのミドストじゃないミドストだったりとか、あと何で釣れたっけな、カバースケートでバイトがあったりとか、あとサーキットバイブ、サーキットバイブのメタルバイブも使いました。12月に入ったのでメタルバイブすごい反応良くなってきたなと思うので、メタルバイブも使いました。はい、ということで、今日は数も釣れて、本当にバスフィッシングの
ハイシーズンが始まったなっていうのはお世辞でもなく本当に思うので、皆さんもぜひ遊びに来ていただけたらなと思います。とにかく吉村さん、中澤さん、いい一日をありがとうございました。また次回もよろしくお願いいたします。はい、ということで、そんなハイシーズンが始まった、琵琶湖のバス釣りなんですけど、ナスビガイド今月もちょっと空いておりますので、下の概要欄から募集日載せておりますのでチェックよろしくお願いいたします。ナスビガイド、レンタルタックルとかレンタルライジェ系とかもやっておりますし、最寄り駅のホテル、最寄り駅だったり最寄りホテルの送迎とかもやっておりますので、お気軽に遊びに来ていただけたらなと思います。という感じで12月2日の月曜日のお話でした。皆様最後までいつも聞いていただきありがとうございました。明日も頑張りたいと思います。はい、わっさー、ナスビガイドです。12月3日の、火曜日、ナスビガイドやっていったんですけど、本日は、南さんに遊びに来ていただきました。いつもありがとうございます。で、昨日のパターンをね、ちょっと見たくて、朝からスイムジグ、ホッコスイムジグをやっていったんですけど、まさかのバイトがなくて、朝一だからなのかなと思って、日中はいつも通り坂本シャット4インチを使ったミドストじゃないミドストで、結構ね数が釣れて、レギュラーサイズも反応してくれたんですけど、それから最後夕方、スイムジグをやりに行ったんですけど、まさかの不発で、昨日がすごいパターンフィッシュだっただけに、ただ僕もね結構バイトとかもあったんで、ほんとちょっとしたなんか何かしらのタイミングで、口を使ったり使わなかったり、結構その紙一重な状況なんじゃないかなと思ったので、また引き続きホッコスイムジグはまた調査していきたいと思います。もう当たればやっぱめちゃめちゃでかいんで、昨日もう良かったんでサイズが、ということで南さん、いつも一日、釣りお付き合いしていただき、遊びに来ていただきありがとうございました。南さん、数釣ることにすごい喜びを感じてくださって、今日サンジアップもねポロポロと魚反応してくれたので、すごい、満足していただいて受けて、とても嬉しかったです。また次回もよろしくお願いいたします。ということで、12月の3日の火曜日のお話でした。皆様最後まで聞いていただきありがとうございました。